としての突破する。またやられた。もうダメだ。他の者の傷を癒したまえ。やっと追い払ったか。レディン様にお会いしたいという方が見えております。王子。ナームじゃないか。
バルディア城はどうなった？城が、そんな、父上はどうなったのだ？最後に私を逃がし、一人で敵に向かって行きました。父上。ホーキング公、私はすぐに出発します。では、私は兵が集まり次第向かいます。それまで、無理はなさらぬよう。わかりました。私も参ります。怪我は大丈夫なのか？このまま引き下がるわけには参りません。わかった。しかし無理はするんじゃないぞ。言ってしまわれるのですね、レディン様。クリス。ご武運をお祈りしています。それから、イルザク王がこの剣を王子に渡してくれと。父上。いや、ナームのせいではない。全軍に次ぐ！これより我々は、バルディアへ向かう！ならば、帝国軍を欺くため、治療の森から向かいましょう。私が奮起すれば、皆はついてこないからな。